こんにちは。なんか昨晩大きな地震がまたね、仙台の方であったみたいです。震度6強ということなんで、かなり揺れたんではないかなと思います。まあ、報道の方もね、早速始まって、まあ、いろんなね、被害現場が移されていったわけですけども、まあ、前回ほど大規模な、まあ、死者ですとか怪我人の報告はまだないんですけども、今後も報道をちょっとね、注目していきたいなと思います。同時にですね、やっぱりね、繰り返すんですよね、災害っていうのは。そして人の心理状態も喜怒哀楽、同じサイクルを回ってるんですよね、きっと。確かに自由な人生を選んでいきたいとかね、今までの人生を変えたいとか人は思うんですけども、変えたいと思うんだけども、このままでいいやっていう気持ちもまた巡ってくるんですよ。やっぱり人生を変えるってのは、少なくともですよ、少なくとも今いる場所を離れなければ変わらないんですよね。今いる場所、まあ主には収入源を変えようと思ったら仕事なんですよね。やっぱりね、新しい人生に飛び込むってことは相当なリスクはありますよ。だから、そのリスクを取りに行って同じぐらいのチャンスを求めるわけだと思うんですよね。でもリスクが取れない人はチャンスにも手を伸ばせないと思うんですよ。まあ、具体的に言うと、自分の収入源を変えるためにネットビジネスにもう集中すると。これはですね、今まで収入源としていた仕事を安全に守りながら 100% のパフォーマンスを出しながら、プラスアルファでネットビジネスも成功させるっていうのは、いや、なかなか並大抵じゃないですよね。それこそ相当な、トレーニングがいります。サラリーマンをしながらプロボクサーになったり、サラリーマンをしながらプロ野球の選手になろうとするのと同じぐらい難しいんじゃないですかね。だから、スポーツ選手になる、プロスポーツの選手になる、オリンピックの選手になると同じぐらいの難易度が私はあると思うんですよ。ですんで、まあ、それにね、自分の体が合っていれば楽しみながらトレーニングできると思うんですけども、ただやっぱりね、苦痛と引き換えに稼ぎに行こうと思ってるんだったら、これはなかなかね、きついっすよ。やっぱ苦痛に耐えれるのって、どんなに頑張っても2ヶ月ぐらいじゃないですかね。だから3ヶ月目ぐらいに離脱する人がいるのも、まあ、頷けるなと思うんですよ。まあ、でもね、いつ災害が襲ってくるのか分かりませんし、人生にはよく言うじゃないですか、上り坂下り坂まさかと。でも、まさかってことっていうのは確かに起きるんですけども、上り坂も下り坂もまさかっていう坂もあるっていうふうにもうね、知ってるわけですから。災害が定期的にやってくるってことは知ってるわけですから、その備えを何もない時にやっぱりしておかなくては、危機の時に手ぶらになっちゃいますよね。それが恐ろしいなと思うんですよね。だからサラリーマン、それは悪くないんですよ。でもサラリーマンが嫌なんだったら早く離れることだと思います。それはね、路頭に迷うリスクはサラリーマンを続けていても、それからサラリーマンを今辞めても似たようなもんじゃないかなと思うんですよ。そこまで切羽詰まってないんだったら、きっとサラリーマンを続けるでしょうね。いってらっしゃい。